はいどうも、皆さんこんばんは、モッティです。今日はポケットモンスターレッツゴーピカチュウレッツゴー EV のおそらくこれが一番効率がいいレベル上げなんじゃないかという方法を紹介したいと思います。この方法完全に独学でやっておりますので、もしかしたらもうすでに広まってる情報かもしれないですし、誰かが他の方がねもうすでに研究されててより効率がいい、レベル上げもあるかもしれませんが、まあ一応そこら辺はご了承いただきたいなというふうに思います。よろしくお願いします。一応発売3日目の昼過ぎぐらいに編み出して、やっていきますのでどうぞよろしくお願いします。ではまず最初に準備する方法ですが、まず殿堂入りしてください。で、できれば、花田の洞窟に行くところまで行っておいてください。ミュウツーはゲットしなくてもいいですけども、花田の洞窟の中に入っておいた方がいいかなと、いうふうに思います。でそれが準備できたら次にですねお金を大量に用意してください。金策方法はまだちょっと見つけられてないんですけれども、まあ、四天王いっぱいループしてたらお金貯まるんじゃないかなというふうに思います。はい。で、この二つが準備できたら、こちら、花田シティのフレンドリーショップに来てください。で、早速ですね、必要なアイテムをここで買い揃えていただきたいんですけども、どのアイテムを買うかというと3種類ですね。スーパーボールと、ハイパーボールと、ゴールドコロン。この三つですね。まずボールはですね、スーパーボールとハイパーボール、まあ、1対1ぐらいの割合で大量に、持ってください。まあちょっと今もうすでに40、40とかなんですけど、200、200ぐらいあるといいんじゃないかなっていう、まあ理想論ですからね。まあ途中で一回抜けてまたここに買いに来ることもできますから、まあ、必要な分だけ買ってくださいと。で、もう一つこちらゴールドコロンですね。こちら珍しいポケモンが出るという、新アイテムらしいんですけども、まあ、ちょっとまだ厳密にこの効果がどんなもんなのかわかんないんですが、ただま、ゴールドコロン巻きまくってた方が、この後捕まえていくポケモンがめっちゃ湧きやすい気がするので、まあ、気休め程度に今のうちは、いっぱい、買っておいたらいいんじゃないかなと思います。まあ、これは3、40個ぐらいでいいかなと思います。はい。で、こちらをですね、大量にゲットしましたら、レッツゴートゥー花田の洞窟へ行きましょう。はい。では、花田の洞窟の2階にやってきました。まずここにやってきたらですね、バッグの中からゴールドコロンを使います。で、これで、不思議なポケモン、珍しいポケモンが、大量に出てくるらしいので、まあ、これは、いわゆる今までのゲームで言うとゴールドスプレーみたいな感じで常に巻いておいてください。で、まあ、この、フロアをぐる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 回るわけですが、たまにこんな感じで、光ってるところにですね、アイテムが、出てくることがあるので、まあ、これは A を押しながら、ゲットしていきましょう。金のパイルとか金の七の実とかの、換金アイテムも出てくるので、常に A 連打をしておいた方がいいかなと思います。で、あっと、来ましたね。はい、こちらのポケモンを大量にゲットしていきます。皆さんご存知ラッキー。まずは、最初は金のズリの実をある程度投げておいた方がいいかなと思います。まあ、これは効率を上げるためですね。で、ジョイコン、二つ目のジョイコンを振って、2P モードでボールを投げます。はい。で、もちろん狙うは ラッキーのエクセレントです。はいまあ、慣れないうちは最初こんな感じになりますので、まあ徐々に徐々にね、慣れていきましょう。はい、まあまあまあ外れてしまいましたが、ちなみに、ダブルでこうやってボールを投げるとですね、ボールの消費数も2倍になるんですけども、捕獲率も2倍になりますので、連鎖をつなげていくんですけど、まあちょっとこの後説明しますけど、はい、二人でポンポンって投げた方が、より経験値を稼ぎやすく、なるかなと、失敗しにくくなるかなと思いますので、はい、この方法でガツガツやっていきましょう。で、なんか出てくるんで払います。はい、ではこんな感じですね。ちょっといろいろ回りながら、ラッキー集めていきたいと思います。さあ、でだいぶ捕獲していくとですね、皆さん円の色見てください。最初黄色だったでしょ。で、そこがなんと緑になります。はい、ポケモン連鎖で捕まえていくと捕獲率がだんだん下がっていくっぽいです。何段階でどのぐらいでとかはまずちょっとわかんないんですけど、まあ、体感なんか10連鎖ぐらいですかね。するとなんか色変わるような気がします。はい、で、まあ、こうなってくると最初は結構捕獲率ラッキーって低いのでなかなかゲットできないんですけど、ちょっとゲットが安定してくるので、まあ、こんな感じで、いろんなボーナスがついて経験値も1万台に乗っかってきますってなってくると、さあここからがレベル上げの面白いところといった感じですね。ガンガン行きましょう。だんだん連鎖繋がってきましたよ。いい感じですよ。33まで来ましたからね。もう操作も完全に手慣れてきました。はい、
で、やっぱり、捕獲率がどんどん下がっていくんで、ある程度のところまで行くと、スーパーボール2個で行けます。まあ、スーパーボール1個とモンスターボール1個でも行けるんですけど、まあ、スーパーボール2つが安定するかなっていう感じですね。もうここまで来たら、逃げられないから全く問題ないですね。28,125。28,125 です。はい。まあ、いわゆる手持ちは、ほぼほぼみんな100レベルになったんで、ちょっとパーティーも変えた感じになりました。はい。さあ、どこまで上がるんでしょうか、楽しみですね。75,000! すごっ！なにこれ？え？捕獲成功エクセレントワンショットダブルテクニックコンボボーナスサイズボーナス。60倍やばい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 誰かちょっと58からいくつ7レベル上がりましたね。7レベル上がりました。75,000ってすごいね。やばい。まあ、あれでしょう、おそらくちょっとやってみた感覚としては XL とか XS めっちゃでっかかったりめっちゃちっちゃかったりするラッキー捕まえると倍率がぐんと伸びる感じですね。他のまあエクセレントとかなんかカーブボールみたいなのかワンショットとかっていうのはまあこれでいいや。あ、いや、リフレクターかな、こっちでいいや。そうだから、そっちの方がまあある程度安定はするんですけど、そこ以上にブレるのがやっぱポケモン自体の大きさなので、多分ポケモンの大きさによりけりじゃないかなと思います。まあなので、普通にこうフィールド歩いてる時に赤とか青とかオーラ出すじゃないですか。うん、どうしよう、熱風じゃないですか。あれを集中的に狙っていったらもっと効率いいかもしれないし、まあ、逆に連鎖数つなげていきたいのであれば、まあどんなラッキーでもゲットしていった方がいいかもしれないですね。はい。っていうちょっと感じです。まあ、まだまだやっていきます。すいません。録画回してなかったです。9万入りました。9万入りました。ありがとうございます。いやー、ばい、やばい、やばい、やばい。やばい、やばい、やばい、やばい。やばいよ、やばい、やばいよ、やばいよ。やばいよ、やばいよ、やばい、やばい。どう、ちょ、どうまで、どう、ちょー、ちょー、ちょー。さっきサイズの話したかなって思うんですけど、まあ、連鎖をつなげていけばつなげていくほど、連鎖ボーナスっていうのも入るっぽいので、まあ、おそらく、さっきと同じ感じのラッキーをゲットしたんだとは思うんですけど、激輪、ネット、はい。思うんですけど、まあ、連鎖数がより多くなったんで、その分倍率が上がって、9万まで来たのかなっていう感じですね。はい。どうだろうな、もうあと1段階ぐらいありそうな気がするけど、なんかだいたいやっててね、なんか1万ぐらいから2、3万ぐらいの幅をこうずっと推移してて、たまに4万とか7万とか9万とか、まあ9万これ初めて出ましたけど、が出る感じな感じしますね。一発10万とかいけるのかな、どうだろう。はい。ということで、とりあえず71まで来ましたけど、さっき出た9万だっけか、が一応、てっぺんでした。11万とか11万とか出るかなと思ったんですけど、ちょっと出ないっぽいのと、もう、もうレベル上げしたいポケモンが今もういないんで、もういいかなっていう感じですかね。まあ、でもラッキーが出てきちゃったら一応捕まえておいて、まあ、この後、何のポケモンもゲットしなかったら、マップ移動したとしても全然連鎖は続くはずなので、ちょっとトレーナー戦とか挟んだらもしかしたらダメかもしれないんですけど、なんでちょっとまあラッキーは一応連鎖数保持しておいて、またなんかちょっと経験値稼ぎかなんかするタイミングあったら来ようかなと。まあその間にポケモン何もゲットできないですけど、はい。72。まあ色違いもね、なんか連鎖していけばしていくほど出るらしいんですけど、まあ全然、色違い、この前、ベロリンが引いたんですけど、まあ、それ以来全く何も引いてないし、連鎖しても出てこないんで、まあ、わかんないですけどね。はい。まあ、とりあえずは、一応これでかなりレベリングも上がったんで、ちょっとまあ、結果見ていきましょうか。はい。はい。ということで、とりあえず、2時間少々やりまして、こんな結果になりました。まあ、開始レベルはまちまちだったんですけど、おおむね50レベルから70レベルの間から、ぐらいからスタートして、レベル100になったポケモンが、11匹、で、89が1匹、あと78も1匹いますかね、っていう感じになりました。はい。ちょっとずらしました。はい。
ですね。まあ、ずっとストーリーで育ててきたパーティーがみんな100になったし、山頂も帰りもミュウツーも100になったんで、まあ、かなり満足かなといった感じです。で、じゃちょっと捕まえたラッキーの数見ましょうか。捕まえた順の方が、まあ、わかりやすいですかね。捕まえた順になると、こっからですか ?1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、16列ぐらいかな。で、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26。うん。まあ、昨日の夜からいろいろ研究やっていって、まあ、26×6 匹ぐらいのラッキーをゲットしました。ずっとやってました。まあ、一番おそらく連鎖をしていくと、強いラッキーが出てくるので、こいつが多分一番強いラッキーだと思います。ちょっと様子見てみましょうか。せーの、はい。どのぐらい V がつくのか。あ、ちなみにね、そうだ。あ、性格大丈夫そうですね。はい。ジャッジ見てみましょう、いきましょうか。あ、4V ですね。31連鎖以上すると、4V 以上確定らしいです。5V、なかなかいいんじゃないこいつ。ねえ、まあ、なんか D 特化ですけど。性格とか特に厳選するつもりなかったんで、まあ適当なんですけどね。はい。まあ、4V 以上確定で、5V 以上が確定するよ、みたいな、なんか発売初日ぐらいに出たらしいんですけど、そういう話は出まらしいので、皆さんお気をつけください。まあ、なので、昔のポケモンやってる人の感覚で言うと、あれですね、XY の時の連鎖とかなり似てる感じかな、といった感じです。はい。まあ、今ご紹介したやり方でやれば、おお !5V! いいですね。5V 来ましたね。あ、しかもなんかいいじゃない ?S 落としても別にね。うん。なんだ?なんだ何を言いかけたんだっけいや、まあまあまあ、ね、対戦環境どうなるかもわかんないし、まあもうこれよりもっといい連鎖方法とかやり方とか見つかるかもしれないんで、まあ発売3日目としては、あーでも B ダウンか。まあまあこれぐらいの、ね、厳選できたら上出来なんじゃないかなというふうに思っていただければ幸いです。はい。ということで、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしこれよりもっといい方法があるとか、そういう感じの情報がありましたら、僕のツイッターまでご連絡ください。僕も知りたいので。はい。では、またお会いしましょう。さようなら。あ、5V。